はいどうもラリホンです。さあ今回もやっていきましょう。大人気シリーズ知らない人が本気で編集した動画鑑賞会ということで、あのパート1、あの第1回目の投稿10万再生超えました、ありがとうございますということで、まあなんか知らないけど大人気シリーズなんで、今回第3回目ということで、まあね、あの皆さんがこのみんなの投稿に投稿したあの動画、あの今作はあのこのゲームだけであのリプレイからあの試合とかを編集することができまして、まあそれでね、まあ、皆さんが本気で作ったこの動画をちょっとねピックアップして見ていこうという鑑賞会でございます。先ほど2本動画撮った後なんでちょっと声カラカラなんですけど、ちょっと気になったやつからちょっと見ていこうと思います。ですね、僕今まであこれなんか人気リストっていうのがありまして、俺今まであのおすすめリストを見てたんですけど、人気リストの方が絶対いいじゃんということで、ちょっと人気リストからちょっといろいろ見ていきたいと思います。なんかもうここら辺なんかもうなんかあれだよね、なんかもうなんで人気なんかって分かっちゃいますよね。さあまずこちら、いいね1万超えてる、やべえ、メリーイントロリメイド、意味が分からん、意味が分からんが1万あるんで見たら分かるはず、やっていきましょう。さあダックハント寝ています、あ夢見とることな、あなるほどな、ま、あのダックハントは夢を見ている、でマリオになりきったんかな、おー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 、闇のオーラ戻ってますけど、どういうこと、何、さあ、なんか戦いが始まったね、ん、さあさあさあ、わかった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 、あのなロキオンかなんかあれの初めのシーンじゃない、あのダックハントってなんかあのマークじゃないの、あのマーク、あ、絶対それや。あの、紹介映像のそれや。あ、出たこれ。あれさっきの、さっきのライオンキングやめな。え？ライオンキングじゃん。どういうこと？わかんないけど。多分、要するにこれは多分今なんかの紹介映像の、なんか再現的なやつやと思うんですが。何やこれは。ん？この BGM は何？どの時のスマブラやろ？これは。全然わからんのやが、実はこれ SP やったりして、気づかんのもどうなんだ話やけど、さあ、でもまあスペシャルのキャラもいますから、多分自作してみたかな、もしかしたらそういう紹介映像を、何今の、そんな感じな気がするけど、なんかすごい、なんか胸熱ですよ、本当に、なんかこれが本当にゲームの紹介映像として使われてたら、俺絶対やりますわ、なんかかっこいいクオリティ、だかない、スマッシュ、あやっぱ自分で作ったんだね、あすごいな、これ。かっこいい、 いやかっこいい、何これ、さあお次アベンジャーズエンドゲームということで、僕ねアベンジャーズのエンドゲーム、まあ、見に行ってないんですよ、なんでちょっとネタバレ怖いんですが、まあこやんと信じてよろしく。さあジョーカー、あアイアンマンだ、んジョーカーはどういう立ち位置、これ敵キャラなんかな、俺サノスしか分からんよ、もしかしてエンドゲームのラスボス、こんな感じのキャラなん？そんなん聞いてませんよ、僕。さて、アイアンマンが。あれ、アイアンマンと対マンなんや。あ、倒した。あー、死んだ。おー、勝った。え！アイアンマン死ぬの？さっき散々と、まあ、なんで人気なんか、わかるって言いましたけど、もう見るしかないよ、これは！オーマイガー、これも見るしかないよ、お前誰やねん、お前誰やねん、お前ちょっと俺のさ、俺の私服の時間をさ、お前さ誰やねん、お前ちょっと返せよ俺の時間をさ、誰やねんお前、何回ってんねんお前、いや何回ってんねんお前、おいお前いやこれもこれでありかもしれん。ではお次、かわいいミュージックビデオということで、まさかのかわいいレナードということで、やって見ていきましょう。おお BGM がなんかかわいい、本当に、あーかわいい、いやファルコンはかわいくない、ほんまにそれは断言できる、あーかわいい、かわいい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 、あーかわいい、もうゼルダが一番かわいい、本当に、あーかわいい、かわいい、それ、あーかわいい、あ、かわいい、あ、かわいい、あ、ファルコンいらん。マジ。マジファルコンいらん。
まあ、ファルコン、かわいい、かわ、あ、あ、さあ、お次、Oh no! Oh, oh no! ということで、もうこんだけらおったっけっていう感じの、あの、アルフですけど、多分アルフ主演の動画です。見ていきましょう。さあ、出ました、アルフ。さあ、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 あはちょっと待って。BGM せこない。さあ、お次、フェアーということで、フェアーってどういう意味かわかりませんか？ちょっとなんかもうね、なんかもうサムネがちょっと不穏な感じですけど、見ていきましょう。さあ、シズウェイ。うわぁ、のっぺらぼうなんだけど。何したの？何したの？自家発電？何したの？どうすんの？シズウェイ近づいていく。デカシズウェイ。待って。さあ、お次、ルイージズリベンジということで、多分マリオにルイージが多分ね、あの、この長年の恨みを全て今から、まあもうリベンジする動画かな。見ていきましょう。さあ、ルイージ、おわ、すごい。めっちゃやられとる。多分これ昔の嫌な思い出かな。思い返すとあんな日もあったなぁ、ということで、まあ、今日こそはという、うわ、痛そう。今の溝落ち目てもやべえって。さあ、ああいう頃もあったな、ああいう頃もあったなと、まあ、考えながら会いたいなという、うわまあね、もうね、兄貴はそういうことをしてきました、今まで。さあ、どうやってリベンジしようかなということで、さあ、来ました、今日ももしかしてやられるかなと思いますね。さあ、どうする？うわ、シンプルかつ一番気持ちいいですね、それはね。さあ、お次、かわいいっていう、なんかちょっとなんかもうなんか怪しいタイトルですけど、ちょっとサムネに僕ちょっとこういうカモメちゃん、こういうなんかね、カモメみたいななんかゴミポケ御三家はちょっとね、僕ちょっと興味あるんで、ちょっと見ていきましょう。さあ、かわいい。かわいいっすね、なんかね。さあ、次は？ん？これはアシストフィギュア。パックンフラワーもかわいいな、こう見るとな。ああ、かわいい。ああ、なんか、勇者、危機やったっけ？あ、持っとる、もう怖っ。さあ、俺、ヘイホーも可愛いと思うんですけどね。俺、結構俺、マリオキャラヘイホーが好き。めっちゃ引き逃げするやん。あ、こいつ可愛いよね、ほんまに。名前忘れましたけど、ジョーカーのなんか、あの、あいつ。あいつね。可愛い。パックフラワー、可愛いけど、なんか、走ってる時が一番、かわ、あ、何今の？可愛い。さあ、これ、誰やねん、お前。お前、誰やねん、消えたし。さあ、ワンワン、ねえ、いつも元気。ねえ。ヘイヘイホー2回目。これは可愛いのか？これは多分ね、このドラゴンに並ぶのが可愛いと思う。さあ、こいつ、こんにゃく、眉毛ふっと、俺みたい。さあ、パックンフラワー、ずっとおるな、こいつな。シャドウもね、なかなか俺結構いいくらいと思う。ほんとに、可愛いかは知らんが、かっこいいと思う。さあ、これはトイプードルやったっけ？あれ？何やったっけ？忘れましたけど。まあ、このニンテンドックスはまあ安定の可愛さということで。さあ、長い、こいつ長いな。お次は？あ、ラストやった。さあ、お次、マリオ、ノーということで、まあ、多分なんかもうアメリカ人乗りの、ノーなんですけど、まあ、どういうノーか、ちょっと見ていきましょう。さあ、マリオ出ました。さあ、恐ると、そろり、近づいていく。で、掴んじゃった。え？さあ、ラスト行きましょうか。そう、キュートということで、多分もう今回は完全に可愛い回でしたね。ということで、もうサムネからもわかるこの可愛さ、今回はね、もうしっかり癒し動画として、しっかりね、見ていこうと思います。いやほんまに可愛い。やばいな、これ。こんなに可愛いの？あの、パックンフラワーのカービィ。やばくね？めちゃめちゃ可愛いやん。あー、もっと可愛いのおったもっと可愛いのが近づいていく。可愛いの座は、私のもの。どりゃあできやんだはい、ってことで今回は、まあ、こんな感じで終わろうと思うんですが、まあ、シリーズなんで、まあ、次回にご期待くださいということで、まあ、今回このもうね、俺人気リストとかいう、こんなん知らんだよ、ほんまに。俺おすすめリストからさ、なんかおもろいのないかなーって探してたんですけど、もう人気リストから探せばええやんっていうね。ってことで多分このシリーズ、多分投稿頻度がちょっと上がります、多分。ってことでお願いします。まあコロナ禍からでも、まあ、全部を見たわけじゃないんで、はい。まあ、てことで、あの、皆さんよかったら自分で見ないでください。あの、人気リストからお願いします。あの、俺の動画を初見にしてほしい、やっぱり。
ってことでお願いします。はい、ってことで今回はこんな感じでね、まあほんまに人気リストを見てみるとなんかこういう系多い。なんなんみんな、みんな俺みたいな欲求の持ち主。あー